毎度ネギ前で、はい、というわけで今回はこちらの先日動画でもお話しした通り AGF2019 初参戦行ってきました。めっちゃ楽しかった、ものすっごい楽しかった。今はねちょっとスクエアエニックスさんのこの袋にまとめてるんですけど、5点ほどいろんなところでちょっとポンポンポンって買い物してきたので、その購入品を今日は紹介したいと思います。チラシとかもね、気になったやつとか開封していただいてたものもらってきました。ここら辺もね、私もまだ見れてないんですよ。まずですね、こちら、これがね確か先行販売って書かれてた気がします。ディズニーのツイステッドワンダーランドの日めくりカレンダー、これがね値段が書いてくれてる1500円。今年の日めくりカレンダーはあのリヴァイ兵長をね今置いてるんですけど、結構ね毎日毎日こうペラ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 やるの、まあ、正直めんどくさいんですけど、その分絵柄とかも多いじゃないですか。中身はね、あの、買った方のお楽しみということでお見せできないんですけど、めっちゃかっこいいんですよ。表紙はこんな感じ。ここね、立てれるようになってます。これ実は、あの、トガサヤナ先生が原案っていうかキャラクターデザインされてて、だからもう絵がめっちゃ、ど好み。そのトボソヤナ先生がリツイートされてるのを見て、この存在を知って、一人一人にね、あの、声優さんがお声を当てられてて、めっちゃ豪華だし、イケメン揃いだし、一応、事前登録はしてて、アプリがね、出るのかなっていう感じで、ちょっと気になってたので買ってきました。で、続いてが、自爆少年花子くんっていうね、これ、この漫画はね、結構昔に、あの、視聴者さんがコメントで、あの、この漫画面白いですよって教えてくださって、その時私はなんかタイトルとかは見たことあったけど、漫画はね読んだことなかったんですよ。で、読んでみるとすっごい面白くて、でそれがアニメ化するっていうことで、こちらのヤシロネネちゃん買ってきました。これはね4種類ぐらいあって、こちらはマイクロファイバーです。で、絵柄は一応ねテレビアニメバージョンなのかな。これも可愛くて1枚だけなんですけど購入してきました。そして続いてがこちら、歌舞伎町シャーロックっていう今ねこれやってるアニメなんですけど、めっちゃ面白くて、私今期割とねもう1位ぐらいに好きなんですよ今。でそれのなんだっけな、クラフトバッグっていうもので、こちらをね1個だけ購入してきました。缶バッジ買うか迷ったんですけど、特に今この推しっていうのがまだねなかったから、みんなこうちょっと影なんですけど乗ってる、めっちゃかっこいいこのクラフトバッグ、これが1000円でした。ちょっと開けてみましょう。すごいすごいすごい、中こんな感じになってます。なんかね正直もろめの素材かなと思ったけど、全然しっかりしてる。しっかりとこのマチも広くあるし、でここはねなんかジッパーみたいな感じでねこうキューッと止まります。で続いてこれはねアイドリッシュセブンのもので、私はこのクッキー入り巾着の B 妖怪っていうものを購入してきました。こういうやつ、ね、これも先日大阪帰ってた時に一番くじを引いた動画でね、これ当たりましたってやってたんですけど、 A タイプ、B タイプ、C タイプって3種類あって、で AB はアイドリッシュセブンさんとトリガーさんとリバーレさんがこうメンバーがね入り混じってこう2つに分かれてイラストされてるものなんですけど、で C タイプのものがズールさんの4人、そう AB は6人6人だけど C だけズールさんの4人になってて、で A タイプのキャラクターの方はその1番くじの方で当たってて、だから B タイプ C タイプで迷ったんですけど、結局 B タイプの方買ってきました。こんな感じで6人がイラストされてます。巾着めっちゃ可愛い。この巾着ね、後々またコスメポーチとかにもできるかなと思って。で、クッキーはもうめっちゃシンプルな星型クッキーです。これももったいないけど、でもね、絵がデザインされてなくて普通の星だからすごい食べやすい。こういう方が逆にありがたいかも。これはまたね、日常使いしようと思います。いや、でも今思ったら3つ買いたかった。でもこれ1つね、1500円なんですよ。まあ、安い方かもしれないけど、他にもね、買う予定があったからちょっとこれだけと思って、1つだけ厳選しました。で、今回購入品最後が、先日その AGF 行ったっていう動画の後半で紹介した、じゃん、ギブンのこのポーチ、キラキラ的な2人がちょっと見えなくなっちゃってるけど、スクエアポーチです。これがね1300円とかだったかな。これはねもともと売り切れてなかったら買う予定でいたものです。無事に買いました。でね、なんて言うんやろ、思ってたよりこうふわふわしててペラペラじゃないんですよ。しっかりしてる。キャラクターこんな感じ。映画すごい楽しみ。中はねシンプルなんですけどこんな感じ。スクエアポーチなので形は四角いです。これはね何入れようかなと思って、どっちもねコスメポーチにもできそうなんですけど、
ちょっと使い分け方また考えていきます。はい、ということで今年は初 AGF 参戦ということで、会場の中自体はこう動画とかね撮ったりしたらダメだから撮ってないんですけど、せっかくね行ってきたので購入品動画撮ってみました。ちょっとどれが AGF 限定のものとか、あとは先行販売とかあんまり把握できてなくて、ほぼぶっつけ本番で、正直最初はあんまり買う予定のものとかがなかったんですよ。こう結構ねページがややこしくて、どれ買おうかなっていろいろ飛びまくって探してたから、とは言いつつも5点買ってきたので、ちょっとまた余韻に浸りながらチラシも読みながら楽しもうと思います。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。まいどー。